どうもマルベリーです。星のドラゴンクエストの実況やっていきましょう、オムドロレス、鍵でございます。3回目のチャレンジ、今回は4賢者編成での挑戦でございます。装備、強さ、スキル、こんな感じでございます。装備、強さ、スキル、こんな感じでございます。そうか、4賢者で来るんだったらあれもありだね。奇跡か、賢者奇跡ありだったかもしれないですね。ザオラル、まあでもね、ザオラル使わないでなんとか倒しきりたい。まあ今回の作戦は、前回はボミエを入れて少し相手の行動を遅延させながら、倒していこうという感じでしたが、まあ火力的にね、ラスゲーまで届かなかったので4賢者でコンボをつないで、ラスゲーを一気にね、一気に行こうという作戦でございます。食べ物は、メラ耐性がちょっと変わっただけでね、ほとんど同じでございます。いきましょう、突撃。今度はどうでしょうかね、4賢者編成。さあ挑戦でございます。どうなるか。さあ挑戦でございます。いきやしょい、任せんちゃい。 OK、 多分福水野さんが最初にあれですね、雫を使ってくれるっていうパターンですね。で、最初ピオーラ投げてきますかね。で、今までの行動パターンをちょっと見ると、まあ、左からね、順にこの歯車が、来ることが多いみたいです。あの規則性はな、あの完全一致の規則性はなかったんですが、まあ、左から順に最初の方は多く来てますね。なんで次私に来るんでしょう。はい、私に来ますね。で、どこかでね、なんかの規則性が変わるんでしょうかね。まあ、ほとんどの、ほとんどっていうか今3回やったんですけど、3回とも一応左から順番に序盤の方は来ると。で、3ターン目以降で変わるパターンが1回目でございました。で、2回目はもう全然変わんなかったんですよね。ずっと左から順の感じで来ていて。で、この天秤呪力に関しては割合ダメージなんでね、ここガードしなくてよかったですね。で、まあこれは回復していきましょう。次一発食らってもまあ死にはしないんですが、2発食らっちゃうと死にますね。で、4賢者で来てるんで、4賢者メラゾ連続呪文合わせたい感じですね。さあ合わせられるかな。ヒロシさんがちょっとずれちゃってるか。あ、特約でリカバリーした、ナイスプレー。で、ここで連続呪文メラゾーマ4連撃メテオ発動ですね。で、一応ノーガードでもこの HP であればが、溶岩落としか。お、いいね、暴走メラゾーマ溶岩落としを耐えれてしまうので、まあ、一気に駆け抜けちゃってもいいですかね。HP300 前後か。まあでも特約ワンチャン使って、いやー、岩石落とし食らってから特約かな。よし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 、4コンボは切れなかった。これで一気にね、ワンゲージ削れますね。これいいですね。やっぱ4賢者のメリットとしてはこういう感じですね。ヒロシさんだからまだ耐えれるね。で、岩石落としで、メラ耐性を積んできてるので、あ、やっぱり三河市発生するね。で、呪いが入るか入んないか。入っちゃった。今回ですね、ちょっと前回と違うのはお祓いがないんですよね。呪いが入っちゃうとこっから耐えきるのが結構難しい。ヒロシさんには入らないね。こう順番的に序盤のうち、順番に来るので、ムーさんに入ったんで、今度福水さんにダメージが、100入る感じですね。まだカラクリ入ってないですね。あ、カラクリここできましたね。で、これでダメージが120に上がりました。なので、まあ今んとこ規則性が変わらなければ、左、あ、やっぱり入りますね、120ダメージ。まあこれをうまく、まあこの行動パターンがね、あの完璧じゃないにせよ、まあ途中までは有効ということなので、まあ HP の回復のタイミングね、誰を優先で回復するかっていうとこは、一つ参考になるのかなと。まあ、ただこれ呪いがね、
これでパターン変わりましたね。ムーさんに飛んだので規則性が変わって暗黒ブレスを耐えきれないので回復したいですね。いいですね。さあここがどうなるか。よしよしよし、ばらけてくれるのがありがたい。これ一人に集まっちゃうのがね一番きついですね。あ、福水さんが落ちてる。一瞬目を離した隙に何が起きた。あ、あれか、通常あれも歯車が来ちゃったのか。マジか、一瞬目を離した隙に。まあここはねもう呪いが入っちゃってるんでね、しょうがないですね。ばらけてもただ攻撃を多くしていきたいって感じですか。あ、からくり入りましたね。でこの呪いの仕様がよくわかんないんですけど、途中で攻撃できるようになるんですよね。さあヒロシさんの連続呪文も入って、次ムーさんのも入るかな。でこの攻撃ターンが来た、なんか点滅しだすと攻撃ができるようになるのかな。これが終わると私の、呪いもそろそろ解けるんではないか。これは割合なんで私が死ぬことはないと。 50% ダメージですね。ただその後の一撃を食らうと死んじゃうので、あーちょっと、おーギリギリ。まあどっちにしろ160だったからね。あー進化からくり、攻撃力180になりましたね。呪いが解けないね。来るか。おお来なかった。ありがとう。おし、溶けた溶けたけど、あーっとベホに間に合わないかな。どうでしょう。間に合ってないかな。いやー俺にダメージも来た。これは飛ぶね。いやー2人飛ぶのは痛い。まあこれはちょっと不運な AI だったって感じですね。でこれムーさん連続呪文合わせましょう。連続呪文2人を合わせましょう。いいですね。これでギリギリ保つぐらい。でこの後福水尊さんの連続呪文が入れば抜けるんですかね。お？なんだ？今ダメ、あ、そうかそうか、ヒロシさんガードしてたのか。びっくりした。ダメージがいきなり100に戻ったのかと思ったら今200まで到達してるんですね、ダメージが。でヒロシさんに入ってない。まあムーさん自己回復できるか。あー溶岩投資やばい、見てなかった。危ね危ね。よいしょ、福水さんに回復間に合うか。あー間に合わなかった。でもギリギリ耐えられない。あれ福水さんあれか、メラ耐性がひょっとしたらレベルマじゃないのかな。いやそんなことないよね、福水さん ロト貫突だよね。あやばい、俺に来るなよ、来るなよってとこに来た。やばいぞこれ、このタイミングで抜いちゃうとワンチャン呪いダブルで入ると。あ、ナイスナイスナイス解除。これでまあ一人は必ず、あ両方ミスった、いいね。いやばい、ムーさんに来る。あ来なかった、ラッキー。世界中ありがとうございます。暗黒ブレスが来るからとりあえずは自己回復でヒロシさんに特約。ムーさん耐えれるかな、どうだろう。うーわー耐えれなかったか。ムーさんでもあれかな、復活使ってないかな。使ってたか。おお福水さんどこ行った。
で、ひろしさんが復活の葉、これで葉っぱがあるのが私とムーさんだけかな。あ、ムーさんも使ってるから私だけか。これワンちゃんもしずく使っちゃいたいですね。しずくいっちゃいましょう。しずく、しずくいっちゃいましょう。しずく、しずくを渋っちゃダメだ。使えないかな。あ、じゃあこの後にしますか。あー、ムーさん落ちた。いや、今のしずく渋んない方がよかったな。でムーさんに、いやー死ぬかな誰か。しずくのしぶりはもう後半ダメですね。まあここはザオラルでいこう。あー死んじゃったーねー。まだザオラルはあるか。これ全員復活したタイミングでしずくだね。しずく投げないとまた繰り返しになる。あー復活あるか。ナイスナイスナイス。間違った。突撃、まあ突撃もいいか。任せろじゃねえ。これでしずくがあと私とひろしさんかな。いやー厳しい。特約も使えない。あ、乱数だったんだ。乱数ダメージで200とかオーバーするんだね。やばい。いやー厳しいねこのコンボ。ほぼあのタイミングで来られると絶対殺すマンですよね。いやーこれでも HP 足んねえな。で、しずくが使いたいんだけど、いやーギリギリ。いやーこれしずく投げれるかな。ひろしさんいけるか。あ、ナイス。これはもうきついなこっから。いやーもう繰り返しだもんねこれ。あー、ガード間に合わない。ムーさん、あ、間に合うか。ギリ間に合い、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 よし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 、間に合ってる、間に合ってる、よし、いいとこに、しかもガード入ってるとこに入った。よしよし、いいぞいいぞ。あぶねえ、ガード入ってなかったら終わってたね。でもこの後だよね。よし、福見ゾンさん回復したい。福見ゾンさんを回復したい。福見ゾンさんを回復したい。よし、ギリ。ここはベホイマニア。あ、240だ。やばい、足んねえ。ヒロシさん、回復お願いします。やばい、俺に来んなよ。あぶねえ。ここ、ヒロシさん、回復でいいかな。次、割合だからね。この割合のタイミングで攻撃呪文を打っていきたい。あ、まあでもヒロシさんに連続で入ることはないんだよねこれ。ああ、この割合の後の方がいいよ回復は。しょうがないしょうがない。いやでもこれはもう一発食らったら死ぬからね。ちょっと後手になっちゃってるね。ベホイミで、ベホイミで、俺に来い、俺に来い。いあれは割合あ入った後だったら生きてましたね。葉っぱがもうねえや。ザオラルまで遠い。240。まあとりあえずゲージは割れるんですけど、やっぱ
ここのゲージが限界なのかな今んとこは。まあこれ私にダメージが入ってたんで、私に連続でダメージが入ることはない。しかしザオーラルまで一番近いのがムーさん。呪いがどうなるか。ミスミスで、このあとダメージが、あー岩石、よしよし、ここで雫、これで全開して、まあというのもうこれ雫ないんですけどねこれでとりあえず、龍が溶岩落としは耐えれる。しかしこの後のコンボで一角ですからね、一人溶岩落としからの250ダメ、あ260ダメ、これで一人もうこれで一角で殺されちゃうんですよね。どうしようもないですよね、これに対しては。もう防御しとくしかないってことですよね。単純に、何でしたっけ、溶岩落としを耐えれるだけじゃダメってことですもんね。この溶岩落としの後のコンボの割、あの固定ダメージがもう毎回コンボで来ることになるんで、まあ、ダメージをこの後の固定ダメージも受けきれるだけの HP を確保しとかないとダメってことですね。いやー厳しいですね。序盤はね、連続呪文うまくコンボ決められたらもっとどんどん削れるかなという感じで4賢者でチャレンジして思えたんですが、やはりその後呪いが1人入っちゃったりね、あと割合ダメージのタイミングでガードしちゃったり、割合ダメージ前に回復しちゃったりっていうようなこう積み重ねが出ちゃうと、こんな感じでこうどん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 崩れちゃってるって感じですね。細かいこう立ち回りがすごい要求されるダンジョンでもあると思います。ということで、オムドロレス鍵3回目のチャレンジでございまして、今回福水野さんに鍵を提供いただきました。クリアのためにねご協力いただいているという形なんですが、まあ、鍵提供いただいてありがとうございます。そしてクリアできず申し訳ございません。今回の動画はここまでとなりますが、また攻略に向かって頑張っていきたいと思います。ということで最後までご視聴いただきありがとうございました。またお会いしましょう。バイバイ。